結婚記念日に妻に誘われた5年ぶりの旅行。だがビールを飲んだ俺は急に倒れてしまった。やっと終わったわ。これで無能とはさよなら。最後に聞こえた妻の言葉に疑問を覚えながらも、俺は意識を手放してしまう。目が覚めた病院で、俺は自分の身に起こったことを理解する。そして病室へ呼びつけられた妻は、俺と目が合った瞬間ガタガタと震え出したのだ。私は知らない。何も知らないんだから。俺の名前は島本大地。35歳の会社員だ。2歳年下の妻と4歳になる娘の3人家族で今まで平和に暮らしてきた。俺たち夫婦は共働きなので、娘は保育園に通っている。娘は顔も性格も妻によく似ていて、気が強く、思ったことをはっきりと口にする。だが人をいじめるようなことはなく、保育園でも友達を誘って遊んでいるタイプだ。身長も高く、運動神経もいいので、みんなのリーダーのようなポジションになっていると保育園の先生が教えてくれた。妻も基本的に同じような強気の性格で、職場でも頼られることが多いという。面倒見がよく、さっぱりした性格の妻は家でも同じ態度で、俺はよく意見を譲っていた。家族の中で唯一の男である俺は、争いを好まないおとなしい性格だ。妻に言わせると、俺は気が弱すぎるらしいが、家族仲良くやっていくのが一番だと思っているので反論はしない。例えば、娘から休日にどこかへ行きたいと言われると、たとえ前日までの仕事でクタクタになっていても、眠い目をこすりながらでも希望を叶えてやりたくなる。大地って子供相手にも自分の意見を通せないのね。そうやって押し切られることも多いけど嫌じゃないの？疲れてはいるけど、可愛い娘のお願いだからね。答えてあげたくなるんだよ。俺の答えに妻は不満な様子だったが、それでも家族3人で楽しく暮らしていければいいと考えていた。そんな中、少しずつ妻の態度が変化していったのだ。きっかけは小さなことだった。妻の残業が少しずつ増えていき、家に帰るのが遅くなってきたのだ。それまでも妻は仕事が大好きだったが、家族との時間を大切にしていて定時で上がり、娘を保育園に迎えに行っていた。俺の仕事は残業が多いので、妻が定時で帰宅してくれると助かっていたのだが、それが週に2日は必ず残業することになるそうなのだ。仕事なら仕方ないね。俺もなんとか都合をつけて保育園のお迎えに行くよ。頼むわね。娘にも話しておくから。こうして週に2日は俺が保育園のお迎えに行くことになったが、娘は少し不満のようだった。今日もパパがお迎えなの？ママなら帰り道におもちゃを買ってくれるけど、パパは買ってくれないから嫌。うーん、おもちゃを買いすぎると一つ一つを大事にできなくなるかもしれないからね。俺は娘の教育を考えて買うおもちゃの量を決めていた。だが妻は娘が喜ぶからと欲しがるだけ買い与えていたようだ。娘は文句を言っていたが、それでも妻の残業は変わらない。そんな毎日を過ごしているうちに、さらに状況は悪化する。なんと妻の残業がもう少し増えるというのだ。日数は変わらないんだけど、残業する時間が延びるのよ。大地には迷惑かけるけどごめん。そうなのか。俺は君と会社が違うから仕事内容はわからないけど、無理しすぎないようにね。俺は本心ではあまりにも仕事をしすぎではないかと不満に思っていた部分もあった。だが俺に負担をかけてしまうと、申し訳なさそうに頭を下げる妻を責める気にはなれない。仕事を頑張る妻を応援しようと、新しい生活を受け入れるしかなかった。だが残業続きの日が3ヶ月も続くと、さすがに職場環境がどうなっているのか気になってしまう。
俺は妻に直接尋ねることにした。なあ、残業が増えてからもう3ヶ月経つけど、まだ続くのか？一体どんな仕事をしてるのか教えてくれないか？俺は少しでも家族の触れ合いになればと考えて質問したのだが、妻の反応は俺の予想を大きく外れていた。妻は眉をつり上げて俺を睨みつけると、まるで俺が文句をつけたかのように反論してきたのだ。私の仕事内容なんて第一に言っても理解できないでしょ？私は私に任された仕事をしているの。何か問題がある？かなり強めに言い返されて、俺はすっかり驚いてしまった。ちょっとした世間話のつもりで尋ねただけなのに、これほど怒りに満ちた口調で返されるとは想像もしていなかったからだ。仕事にケチをつけるつもりなど全くなくて、妻がどんな仕事で残業続きになっているのか知りたかっただけなのに。お前が仕事を頑張っているのは分かってるよ。じゃあ文句言わないでよ。妻はまだ怒りが解けていないのか、腕組みをして俺をじっと見ている。俺もだけど、娘も寂しがっているから、早く帰れる日をもう少し増やせないかと思ったんだ。保育園のお迎えにママが来てくれるのを楽しみにしてるんだよ。ああ、お迎えね。少しでも娘の気持ちを伝えようと、俺は普段の娘の様子を伝えたのだが、ここでもまた妻の反応は俺の想定外だった。妻は今まで見たことがないような冷たい目をしてぼそりと吐き捨てる。あの子は私が迎えに行くのを楽しみにしてるんじゃなくて、私が買ってあげるおもちゃを待ってるだけなのよね。え？思いもよらない言葉に俺は思わず動きを止めた。だが妻は興味がなさそうにしらけた顔をして、さらに話を続ける。別に私がいなくて寂しがってるんじゃないから、これからも安心して大地が迎えに行ってよ。おもちゃ目当てじゃないと思うけど。俺はそう弱々しく反論するのが精一杯で、それ以上言葉が出なかった。自分そっくりな娘をあれほど可愛がっていた妻の口から、まさかそんな言葉が出るなんて思わなかったのだ。俺がそれ以上何も言わないのを見ると、妻は最後に、私が残業を入れてまで仕事してるのは大地の給料が低いからなんだからね。せめて娘の面倒を見たり家事をして役に立ってよ。そう言い残すと、これで話はおしまいだとでも言うように部屋を出て行ってしまった。その時俺は遅まきながら、ようやく妻の態度に不信感を覚えた。俺の給料はそれほど高いわけではないが、生活に不自由させたことはない。何よりも残業を増やしたせいで妻の人格まで変わってしまったようで、その変化に戸惑っていたのだ。それからまた2ヶ月ほど経つと、さらに状況は悪くなっていった。妻はほとんど毎日というほど残業するようになり、俺も仕事の都合がつかない日も出てくる。そういう時は仕方なく娘を延長保育しなければならなかった。遅くまで保育園のお世話になると、食事も就寝時間も遅くなって娘の健康に良くないとは分かっている。それでも仕事はなくならないので、気持ちだけが焦りながらどうしようもなかった。その上、妻は残業が減るどころか、休日にも一人で出かけるようになってしまったのだ。少し前までは休日のお出かけは娘の願いを聞いて家族でショッピングや食事に出かけていた。だが最近では、仕事で疲れたから今日は一人で出かけたいのよね、と言って昼頃からふらりと出かけてしまう。そうかと思えば、今日は休日出勤になったの、とか、昨日は遅くまで仕事で疲れているから静かにしてくれる、などと言っては、娘のことも俺のことも避けるようになってきたのだ。娘からすれば平日も我慢している上に、休日まで大好きなママが遊んでくれなくなってしまったという事態。見ているこちらまで悲しくなるほど寂しそうな表情で、娘は俺の膝に抱きついてくる。今日もママは遊んでくれないのかな。
そんなにお仕事忙しいの？娘の悲しむ顔を見ていられずに、それからは俺が外へ遊びに連れて行くようになった。いつも俺だけだと娘も飽きるかと思い、実家の両親を頼ったり、地域の催し物に出かけたりして、なんとか妻と触れ合う時間が少なくなった埋め合わせをしようと頑張ってみたのだ。だが、娘の笑顔を見ながら、俺は改めておかしいと考えるようになった。妻の態度の変化があまりにも急すぎる。このまま家族に無関心な状態が続けば、家族の危機になるかもしれない。俺はそう考えるようになり、なんとか妻と話し合う時間を作らなくてはと焦りを感じていた。だが状況を改善する間もなく、あの事件が起きてしまったのだ。とある休日のこと。その日は俺たちの結婚記念日で、妻も珍しく朝から家にいた。最近俺が悩んでいるのを知っていた実家の両親が娘を泊まりがけで預かってくれることになり、俺たちはようやく落ち着いた時間を過ごせることに。これを機に妻と話をしようと考えていると、急に妻が切り出した。せっかく大地のご両親が娘の面倒を見てくださるんだから旅行しない？妻が俺ににこやかに話しかけるなんて半年ぶりではないだろうか。思い返してみれば、残業を始めてからは全く妻の笑顔を見ていなかったと考えると、喜ぶより先に珍しいこともあるものだという困惑の気持ちが広がる。だが嫁は俺が戸惑っている様子を見ながらも明るく声を上げた。今まで娘が小さかったから落ち着いて旅行に行けなかったでしょ？いいところを予約できそうだから行きましょうよ。本当にいいのか？いくら休日でも職場から仕事の連絡が来るんじゃないのかな。俺は素直に喜べずについそんなことを言ってしまった。というのも、最近の妻は休日や夜でも職場からの呼び出しに応じて家を出ていくことが増えていたからだ。だが妻は大丈夫よと笑い飛ばすと、せっかく私たちが羽を伸ばせるようにって大地のご両親が気を使ってくださったのよ。それに大地はいつも娘の面倒を見てくれてるんだから、私もお礼がしたいの。そう言うと妻は自分と俺の2人分の荷物を詰め始めた。そしてあっという間に身支度を終えると、俺を旅行へ連れ出したのだ。妻との旅行は娘を妊娠する前が最後だったので5年ぶり。しかも結婚記念日に旅行するなんて、まるで新婚の頃に戻ったようで幸せだった。妻はここ最近仕事関連の話題でイライラしていたのが嘘のように嬉しそうに旅先の景色や食事を楽しんでいる。あまりにも上機嫌な妻の姿に本当に珍しいこともあるものだと思いながら、俺も旅行を楽しもうと気持ちを切り替えた。夕食は地元で有名なレストランに行き、妻と乾杯する。妻が選んだレストランは落ち着いた雰囲気で、料理もとても美味しかった。いつもご苦労様。大地が娘の世話をしてくれるおかげで私も仕事できるの。本当に感謝しているわ。そう言ってもらえると嬉しいけど。妻はニコニコしながら俺にビールを勧めてくる。あまりにも飲みすぎて俺は一度トイレに立った。用を足して手を洗いながら、俺は鏡に映った自分に自問自答する。今日はあいつ一体どうしたんだろう。まるで残業前の妻に戻ったみたいだけど、このまま関係が良くなればいいんだがな。最近では珍しいほどの妻の態度に、俺は疑いと嬉しさが入り混じった複雑な気持ちだった。だがせっかく妻が企画してくれた旅行だと思い直して席に戻る。するとテーブルには注文した覚えのないビールが置かれていた。グラスが空いてたから頼んでおいたわよ。そうか、ありがとう。俺の顔を見てにっこりと笑う妻の優しさに、最後まで抱いていた警戒心が解けていく。これ以上妻の善意を疑うのはやめよう。そう考えて俺は妻に促されるままビールを一気に飲み干した。
妻とこれほど仲良く過ごせるのはいつぶりだろう。そんな気の緩みで少々酒が進みすぎたようで、もともとアルコールに強くなかった俺はすっかり酔っ払ってしまった。今までなら途中で酒を止めてくれる嫁が、今日に限って飲みやすい酒をどんどん勧めてくれたのもあっただろう。店を出る頃には妻の手を借りて歩くのが精一杯で、強烈な眠気まで襲ってくるほどだった。すまない。少し飲みすぎたかもしれない。大丈夫？あなた、すぐ外でタクシーを拾うわね。視界がぐらぐらと揺れる中、なんとか意識を保とうとするが、すぐに限界が訪れる。頭の中がふわふわとして、時間の感覚もあやふやになってきた。そしてとうとう意識を手放して倒れてしまったのだ。だがその瞬間、やっと終わったわ。これで無能とはさよなら。という妻の言葉が聞こえてきた。翌日、俺が目を覚ますと、見覚えのない部屋で寝ていた。真っ白い天井とカーテン、シーツを見て、どうやら病院らしいと察しをつける。俺が目を覚ましたのに最初に気がついたのは義父だった。義父は俺の顔を覗き込むと、目に涙をにじませる。大地君、気がついたんだね。安心しなさい。ここは病院だ。病院？なんで病院なんかにいるんだ？義父は安心しろと伝えてきたが、俺の疑問は全く消えないどころか、ますます深まるばかり。困って周囲を見渡すと、病室の隅で顔を青くしている義母を見つけた。お母さんまで、一体何があったんですか？俺が声をかけると、義母はハッとしたように顔を上げた。大地君が目が覚めて本当によかったわ。娘にも病院に来るように連絡したんだけど。あいつすぐに来るって言っていたんだが、もうだいぶ時間が経っているんだよ。どうやら妻はあの後俺を置いてどこかへ行っていたらしい。その行き先には少し心当たりがある。それにしても俺の状態は一体どうなっているんですか？俺の質問に答えてくれたのは義父だった。大地君は昨夜遅くに路上で寝ていたところを通行人に発見されて通報してもらったんだ。それでこの病院に運ばれてきたんだよ。車にひかれる前でよかった。路上で？俺は酔っ払って眠り込むほど酒を大量に飲んでいたのだろうか。それに一緒にいたはずの妻は俺を置いていったのか。不思議に思っていると、義父はさらに言葉を続けた。病院で検査をしたところ、急にお酒を飲みすぎたからだろうという話だった。確か大地君は下戸だったよね。一人で出かけて少々羽目を外してしまったのかな。俺は一人ではありません。妻と一緒だったんです。驚いて叫ぶと、義両親はお互いに顔を見合わせている。だがホテルは君一人の名前で予約されていた。娘は昨日は自宅で持ち帰りの仕事をしていたと言っていたんだが。その困ったような、どこか俺を疑うような表情に嫌な予感を覚える。妻は確かに俺と一緒にいたはずなのに、なぜ俺一人で行動したことになっているのだろう。幸いにも発見が早かったから、今はアルコールは体から排出されているそうだ。もしも眠っている間に車が通りがかったらと思うとゾッとするよ。それにしても娘は何をしているのかしらね。大地さんが大変だから早く来なさいって留守電に入れたのに。義母が嘆くのを聞いて、俺は最後に聞いた妻のこれで無能とはさよならという言葉を思い出した。あの言葉から考えても、妻は俺をわざと置いていったのではないか。だがなぜそんなことを。妻の言動には謎が多かったが、とにかく本人と会わないことには確かめようがない。どうやら俺が倒れている間、俺の実家の両親が引き続き娘の世話をしてくれているとのこと。だから両親は病室にいないのかと今更ながらに納得した時だった。病室のドアが音を立てて開くと、誰かが慌てて駆け込んでくる。
大地が大変って聞いたけど、もう息を引き取ったの？妻の声が聞こえたかと思うと、俺のベッドを囲んでいたカーテンが思い切り開かれる。あまりにもうるさい妻の様子に顔をしかめた義両親の間から、妻がぬっと顔を突き出した。そして俺と目が合った瞬間、なんで生きてるの？元気なはずないのに。妻は真っ青になって叫ぶと、ガタガタと震え出したのだ。私は知らない。何も知らないんだから。妻は歯をガチガチ鳴らしながらも捨て台詞を残すと、震える膝を必死に動かして病室を脱出。義両親が慌てて引き止めようとしたが、その手を振り切って病院からあっという間に去ってしまったのだ。その後、義両親も俺も何度も妻の携帯に電話したが、結局連絡はつかなかった。義両親がしきりに俺に謝る中、俺は検査のためにもう一日入院することに。ようやく退院できたのは翌日のことだった。大量のアルコールを飲んで路上に放置された割には元気で、自分でもびっくりする。退院までずっと義両親は申し訳なさそうに付き添ってくれて、面倒な手続きなどを代わりに済ませてくれた。そこまでしてもらうと、こちらの方が申し訳なくなってくるほどだ。退院した後、俺はすぐに娘の様子を見に実家へ帰宅。たった数日会わなかっただけなのに、久しぶりに顔を合わせた気がした。娘は嬉しそうに喜んでいたが、俺はもう少しだけ娘を預かってくれるように実家に依頼した。それというのも、俺は今から決着をつけなければならなかったからだ。決着をつけるべく、俺が出向いたのはとあるアパートの一室だ。深呼吸してからインターフォンを鳴らすと、中から女性の声が聞こえてくる。聞き覚えがある声に、俺は拳をぎゅっと握りしめた。はい、どちら様ですか？俺だ、大地だ。俺が名乗ると、中でドスンバタンと暴れるような、何かにぶつかったような音が続けざまに聞こえてくる。しばらくして覚悟を決めたのか、ドアが開いて俺の妻が出てきた。妻は顔を真っ青にしていて、まるで幽霊でも見たかのように俺をまじまじと凝視している。なんでここが分かったのよ。これが久しぶりに再会した夫にかけた妻の言葉だった。妻の浮気場所くらい夫なら当然知っているよ。俺が大きな声で答えると、妻は周囲を気にするように慌てて左右を見渡して、もう少し声を小さくするようにと命令してくる。じゃあ中に入れてくれ。浮気相手にも直接話がしたいし。大きな声のまま俺が宣言すると、妻は汗をだらだら流しながらも観念したように俺を中へ引き入れた。少し強引な手段だったが、こうでもしないと相手に逃げられただろう。完全に俺の作戦勝ちだ。中には男性も一人いたが、彼の名前は柳翔平というはずだ。俺がこのアパートを知っていて、浮気相手の名前も把握しているのは、更新所に妻の浮気調査を依頼していたからだ。柳はおとなしく真面目な俺とは違い、派手な模様の解禁シャツとジャラジャラしたアクセサリーを身につけた推しが強そうなタイプだった。直接会ったのは初めてだが、更新所から受け取った書類には強引でずうずうしい性格だと報告されていたし、何より他人の妻と浮気している時点で相当ずうずうしいことは確かだろう。見た目も性格も俺とは正反対の男に見える。その時、妻が顔面蒼白になりながら恐る恐る俺に尋ねてきた。体は大丈夫なの？ああ、元気すぎて忘れていたよ。俺は妻に勧められるまま、自分の許容量を超えた酒を飲まされて深夜の路上に放置されたのだ。俺には聞きたいことがたくさんあったが、ひとまず妻の質問に答えることにする。病院で検査してもらったが、体には何の異常もない。それにしても、なぜ俺を道路に放置して事故に遭わせようとしたんだ？
私は知らないわよ。あなたが一人で旅行に出かけて酔っ払って道路に寝転がったんでしょ。妻は一生懸命言い訳を披露している。へえ、でもおかしいね。俺を通報してくれた人たちはお前によく似た女性が現場から立ち去るのを目撃したって言ってたけど。それは。妻はだらだらと冷や汗を流しながら俺から目をそらす。だが俺は一切追及を止めるつもりはなかった。それに俺は覚えている。道路に放置された時に少しだけ目が覚めたんだ。え？当時の出来事を俺は少しずつ思い出していた。あの夜、ビールを飲んだ後に一気に眠気に襲われた俺は途中で一度目を開けた。するとなぜか道路に寝転んでいて危ないと思い立ち上がろうとしたが手足に全く力が入らない。どうしよう、立たなくては。そう考えたが体が泥のように重くて横たわったまま動けなかった。このままだと身の危険がとまだらな意識で思ったのが最後。通報で運ばれた後、病院が不審に思って警察に連絡したんだ。そこで警察でレストランの防犯カメラの映像を調べてもらったんだよ。俺の言葉に妻と柳はビクッと体を震わせる。警察が調査したところ、レストランの防犯カメラにはしっかりと俺と妻が食事している様子が映されていた。さらに妻は俺がトイレに立った隙にビールに別に注文したウォッカを混ぜていたそうだ。そのせいであれほど酔っ払ってしまったのかと納得がいく。さらにホテルの予約は義父が言っていた通り俺一人の名義だったが、予約の電話をしたのは女性の声だったことも分かった。身に覚えはないか。俺の問いに妻はガクガクと膝を震わせて床にへたり込んだ。そんなの私がやったなんて証拠はどこにも。お前の携帯の通話記録にしっかり残っていたよ。お前が宿泊するホテルに予約の電話を入れた記録がね。さらにホテル最寄りの駅の防犯カメラの映像にも俺と妻が2人で訪れた後に妻が1人だけで自宅へと帰っていった事実も確認できた。それらを伝えると妻は真っ青なまま俺の足元にすがりついてくる。確かに私はあなたにお酒を多めに飲ませたけど、でも結局あなたは無事だったじゃない。だから許してくれてもいいわよね。なんとも身勝手な言い分に俺は盛大にため息をついた。こんな謝罪とも呼べない謝罪で命を危険にさらされた事実を許せるはずもない。俺を始末して結局何がしたかったんだ。そこにいる柳という男と再婚でもしたかったのか。俺が意識を失った時、妻は無能とはさよならと言っていた。その本心は何だったのかと俺は次から次へと妻を問い詰める。妻は普段の強気な態度をすっかり見失ったかのようにおろおろしながら重い口を開いた。それによると、どうやら妻は俺を亡き者にして保険金をもらい、その後柳と再婚して保険金で豪華に暮らす予定だったそうだ。だってもううんざりだったのよ。あなたは気が弱くてたった4歳の子供にも言いくるめられるほど無能じゃない。これじゃあ会社でも出世できるはずないわ。なるほど、そういうことだったのか。妻はどこまでも自分が贅沢な生活をするために今回の事件を計画したらしい。だが妻は分かっていない。俺は娘に言いくるめられたのではなくて、娘が可愛いから願いを叶えてやっていたのだという事実を。自分の浮気に夢中になって娘を顧みない妻にはきっと俺の気持ちなどわからないのだろう。この計画にはそこにいる柳も関与していたのか。ああ、そうだよ。こんないい女、お前みたいに無能なやつにはもったいない。俺がもらってやろうとしたのに生き残りやがって。柳という男は妻とお似合いの考え方のようだ。他人の妻と浮気した上に随分物騒な計画を立てたんだな。それがどうした。
酒は飲ませたが、その後は未遂だ。保険金計画は証拠も何もないから、これ以上俺たちをどうにもできないぞ。調子に乗って唾を飛ばしながらわめく柳に、俺は冷静に教えてやる。今の証言はこのボイスレコーダーに録音させてもらった。これから警察に被害届を出させてもらう。胸ポケットから取り出したボイスレコーダーを見て、柳も妻の隣にガクンと崩れ落ちる。他にも浮気について慰謝料を請求するが、弁解したいことがあれば今言っておくといい。この録音は後で弁護士にも聞いてもらう予定だし、離婚を進める際の資料にするからな。そんな。妻は真っ青な顔色のまま、視点が合わないぼんやりとした眼差しを俺に向ける。私はただ今の質素な暮らしが嫌だったの。子供のおもちゃにも文句をつけるような大地の真面目な性格が情けなくて。そんな時に妻の会社に出入りする業者の柳と知り合ったらしい。俺とは正反対で、刺激のある生活にぐいぐいと引っ張る柳に魅力を感じて、あっという間に男女の関係になったという。残業だと嘘をついてデートを重ねるうちに、俺を捨てて柳と再婚したいと考えるようになったそうだ。浮気する前にまずは大地と離婚すればよかったわ。順番を間違えてごめんなさい。どうか私と離婚してください。娘の親権は大地に譲ります。私は柳さんと再婚するから。何を勝手なことを言ってるんだ。謝罪するように見せかけて、ただ娘をいらないってだけじゃないか。俺はその後、浮気の慰謝料と娘の養育費を請求すると宣言。いくら親権を手放すつもりでも、娘の親である責任からは逃れられないと伝えると、妻はがっくりと頭を垂れた。離婚の件は後で弁護士を通して決めるとして、今回の事件は俺は示談にするつもりはない。しっかり罪を償ってくるんだ。俺が宣言すると、妻はとうとう床に突っ伏して泣き出した。それを見届けると、俺は柳に向き直る。さっきから関係ないような顔をしてるが、あんたも警察に捕まるんだからな。浮気の慰謝料もしっかり払ってもらうから覚悟しておけ。俺の言葉に柳もガクリと床に手をついて何も言葉が出ないようだった。その後、俺は警察に被害届とボイスレコーダーの証拠を提出。妻と柳は警察に連行された。おそらく相当の罪になると思う。刑が確定する前に俺は妻と離婚。娘の親権はもちろん、養育費と慰謝料は一括で支払わせた。妻の貯金で足りなかった分は、どうやら義両親が立て替えたらしい。義両親は今回の事件で俺に心底悪いと思っているようで、娘を助けるためではなく、俺のために肩代わりを申し出たのだという。妻が罪を償って刑務所から戻ってきたら、必ず妻本人から全金額を取り立てると俺に約束してくれた。柳は実家が資産家だそうで、こちらも一括で慰謝料を振り込み。柳はもともと放蕩息子だったそうだが、今回の件で完全に愛想をつかされて親戚一同から縁を切られたそうだ。これで頼れる人が誰もいなくなったようだが、妻と再婚でもしてせいぜい頑張って借金を返済していけばいいと思う。一方俺はその後娘と一緒に実家に戻ることにした。会社からは少し遠くなるが、両親のサポートを受けながら娘と一緒に暮らしていくことに。娘は妻と会わない日々を重ねるごとに、妻に似ていたきつい物言いや態度がだんだん優しいものに変化してきた。そしてやたらとおもちゃを欲しがることなく、物を大切に使う大事さを理解してきた。今はまだ母親がどうなったのかを詳しく教えていないが、成長した時に事実を教えようと考えている。その時、娘が妻に再会したいと望むかどうかはわからないが、その日までこのまま素直に育ってくれればいい。俺はこれからも自分の家族を大切に、愛情を注いで生活していきたい。